はい、どうも皆さんこんにちは、コウヘイでございます。ということでですね、まあ、今回なんですけれども、先日ね、伊豆九州村、まあ、ちょっとね、出先の方からね、出させていただきましたけれども、パーフェクトワールドのね、まあ、僕の、当選結果、当選結果をね、まあ、ご報告を動画でさせていただいたと思うんですけれども、まあ、それのね、今回は続き的な動画でして、まあ、皆さんね、結構生放送とか、あとあの動画のコメント欄でもね、自分は当たりました。自分は外れてしまいました。何日目が当たりましたみたいな感じで、結構報告を、してくださった方が、それなりにいらっしゃったんですよね。まあ、そういったね、僕の動画でのコメントだったり、あとツイッターでのね、検索とかもかけてみて、僕がですね、今回、予想した、倍率、一次選考ですね、アクアクラブ選考のパーフェクトワールド倍率予想ということでですね、パーフェクトワールドの、一次選考がどれぐらいの倍率だったのかっていうのをね、ちょっと予想をね、僕なりにしてみましたので、今回はですね、その予想をですね、僕なりの予想をですね、ちょっとここでご紹介していければなと思っております。まあ、あくまでもですね、僕個人が予想したものになりますので、正解とは限りません。はい、そこはですね、ご理解いただければと思います。はい、まずですね、僕がもう担当直入に、まあ思ったこととしてですね、まあ数字ではないんですよね、倍率って。何倍っていうふうに僕は今回予想したわけじゃなくて、まあ他のライブの倍率と比較をしてみたという形になります。はい。おそらくですね、今回の、パーフェクトワールド、パーフェクトワールドはですね、僕の中では、フィフスライブの、よりは倍率が低いだろうと。しかしながら、ギルキスのライブ、2月にありましたギルキスのライブよりは倍率が高いだろうっていうふうに思っていて、まあ、ちょうどフィフスライブより倍率が低く、ギルキスよりは倍率が高い。この合間なんじゃないかなって僕は思ってます。はい、ここですね。まあ、これにはですね、僕が思う理由もいくつかありまして、まあ、まずですね、まあ、フィフスライブほど倍率高くないだろうという理由といたしましては、まあ、単純にその、ユニットライブだからっていうのがありますね。ナンバリングほど規模がでかくなくて、それほどね、こう、大規模な、ライブという、まあ、もちろんね、追加公演でかつ、ね、アクア全員集合だから、まあ、でかいライブではあるんですけども、ナンバリングほどね、こう、でかい、規模のライブではないと。やっぱりそういった意味で、倍率が低め。で、しかも、5月という、まあ、時期でもありますし、で、さらに言うと、こう、新しめな要素がないと。まあ、アゼリアは新曲も出ますし、歌われますし、そういったところで新しい要素はあるんですけども、こう、フィフスライブほど、こう、なんて言うんだろう、革新的な、かつ、めぼしいものがあるかって言われたら、そういうわけでもないので、やっぱりそういった意味では、フィフスライブよりはどうしてもここが劣ってしまうと。これはまあ、致し方がないことです。まあ、それは、でもね、パーフェクトワールドは、これはこれでね、ユニットライブとしての良さがあるので、まあ、そういった面ではね、いいんですけれども。で、単純にギルキスやね、シハロン、アゼリア全員来るライブということなので、ギルキスのライブ、まあ、これ一応、まあ、こちらね、1万人前後のキャパのライブだったんですけども、これよりはダントツで倍率高いだろうっていうふうに思ってます。ギルキスもギルキスでね、結構倍率高かったらしいんですけれども、やっぱり全員集まるっていうね、その、レベルが違うので、ここは単純にまあ、パーフェクトワールドの方が倍率高いだろうって、思ってます。はい、ではお次ですね、日付ごとの予想ということなんですけれども、まあ、いつもですね、僕結構ナンバリングライブとかでは2日目の方が倍率高いんじゃないかとか、新情報が出るし、ま、いろいろとね、目新しい情報が出るから、2日目の方が倍率高いんじゃないかっていうふうにいつも、ま、ナンバリングの時は動画で言ってたんですけども、今回はですね、僕、ま、デイ1、デイ2、ま、2アイコールということでね、ま、ほぼ同じじゃないかって思ってます。そう。ここね、やっぱ2アイコール、っていうか今見たらごめんなさい、これノットイコールですね。すいません。何勘違いしてたんだろう。すいません。これは、こうですね、ニアイコールは。はい、すいませんでした。こんな感じですね。デイ1、デイ2のはほぼニアイコール。まあ、ほぼ倍率僕は同じじゃないかと思ってます。僕はね。はい。やっぱりデイ1、デイ2、そこまでね、こう、セトリも変わるとは思えませんし、まあ、わかんない。アクアの曲とかでね、セトリ変わる可能性あるけれども、やっぱりセトリとかもほぼ同じでしょうから、まあ、新情報とかあるとはいえどね、まあ、やっぱりそういった需要、
的な面で考えると、Day 1、Day 2ね、まあ、ほぼこう、バランス的には同じなんじゃないかなと、僕は思うので、まあ、今回の日付ごとの倍率に関しては、まあ、これはほぼ変わらずといったところじゃないかなって僕は思ってます。はい。で、お次はですね、二次選考。まあね、明日発売されますけども、ファンディスク。アクアのね、ファンディスクにですね、二次選考のシリアルが、入ってますけども、ファンディスクについてのですね、僕の思うことなんですけども、そもそもですね、まあ、現在、まあ、ご存知の通り、世界中でですね、新型肺炎をめぐって、非常に大きな、まあ、問題となっています。まあ、そういったことでね、結構日本でもイベントの自粛だったり、そういった流れが非常に活発化しております。この流れがですね、正直5月までに収まるかっていうのが、現在もわからない状態なので、そもそも開催、開催されるのかされないのかっていうですね、状態になっているため、やっぱりですね、二次選考は、まあ、今まではね、こう CD とかでね、もうものすごいみんな買って、アニメーターゲーマーズでも品薄状態みたいな感じになってたと思うんですけども、今回僕ね、比較的緩めになるんじゃないかなと思っています。はい。まあ、もちろんネットとかではね、こう結構ね、皆さん買われたりとかすると思うんですけども、こう、そこまでみんなすごい買うかって言われるとそうでもないんじゃないかなって思ってますね。はい。で、ネットでも見たら結構アクアクラブ選考の時点で当ててる人も、まあ、まあまあいたというような話も聞くので、要は、まあまあみんな当ててる方がいるっていうことは、まあアクアクラブ選考で、要は本当に行きたい人ってアクアクラブ選考で当ててるというか、まあ申し込んでる人が圧倒的に多いわけじゃないですか。当ててるは外れてるは置いといて、アクアクラブ選考で本当に行きたい人は申し込んでると。そうなると、まあ当たってる人が大半っていうとちょっと嘘になるかもしれないですけども、結構多いってことだと、こう二次選考のね、このメモリアルディスクをいっぱい買うって人は、そこまで多くないんじゃないかなって僕は思ってます。はい。まあ2、3枚とかはね、結構ね、積んだりとかっていうのはまああるかもしれないけども。まあ、だ今回は比較的、まあ二次選考に関してはまあ落ち着いた感じで、進められるんじゃないかなって僕自身は思ってますね。皆さんはですね、今回の、まあ、僕のね、こういった、ことに関してどう思いましたでしょうか。まあ、これに関してはね、正しい間違ってる、といったですね、ことはございませんので、ぜひですね、皆さんも思ったことをコメント欄にですね、書いていただければと思います。はい、ということでですね、まあ、今回は、ちょっとね、アクアの、ユニットライブ追加公演、パーフェクトワールドのですね、倍率予想をしてみました。もしですね、この動画いいなと思いましたら、グッドボタン、高評価とですね、あとチャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いします。では先生、またまた次の動画でお会いいたしましょう。以上、浩平でございました。バイバーイ。